ただきまーくはー、プリキュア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 プリティでキュアキュア二人はプリキュアというわけで、どうもパンケーキこと岸井亮太と申しまーす。これエクスプロッシャーのギアなんですけど、可愛くないですか？うん、可愛い。いや、このギアマジで可愛いんですけど、いや、まあそれは置いといて、今日は何の日かというと、アミーボがね、タコアミーボが発売されました。パチパチ。119、119、いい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 
コガール、タコボーイ、タコがあるんですけど、早速、アミーボ読み込んでいきたいと思います。いくぞ。タッチ。ゲイトロック。ほい。一体目出てきた。かわいい。タコガール、会うの、はじめましてですね。あれ、私はあなたに生かしてると思った気がいたします。そうですね。バトルに明け暮れるのです。たくさん生かすあなたになるでしょう。私、あなたをチェックします。そしたらなんかいい感じですね。こういう時はあなた購入サポーターになるって聞くんですよ。私サポーターになるでしょ。あなたの装備、ギアやカメラオプション覚えるでしょ。私覚えたのロビーやカスタマイズで、あなた好きが、すぐ着替える。これ便利。めっちゃ可愛い。いいね。サポーターします。よろしく。サポーチングしてくれ。僕のサポーチングしてくれ。こういう時はありがとうでいいんだよね。いけ。じゃあ公認記念のお祝いの品です。たくさん良いバトルをしたらお祝いの品を持っておきます。頑張るでしょ。ちょっと言葉がたどたどしいところが可愛いですよね。さて、とりあえず一回行ってもらって、ここでギアをすぐもらいたいので、アミーボを登録します。書き込む。はい。で、こうすることによって、一回ね、アミーボのとこ行きましょう。で、タッチすると、元気はどうですか？調子もいいでしょう。バトル頑張るの良いこと。これ、贈り物だよ。はい、こんな感じで、前儀はもらえるので、すぐにね、すぐに前儀はもらえるので、これで、写真も撮れます。広場で撮っておこう。あ、かわいいね。で、あ、いいね、これ。これいいな。これで写真撮りましょう。あー、かわいい。めっちゃいいね、これ。はいはいはい。それでは、こんな感じで他のアミーボたちも登録していきましょう。はじめましてですよね。あ、お前、生かしてる方ですね。多分そうですよね。ええ、きっとそうです。でも、お前って偉そうか。偉そうなのか、敬語なのか、どっちかにしてくれ。バトルの経験を積んでいけば、たくさんたくさん生かす方になると思います。だから僕はお前を見ていたいです。あら、告られたんだけど。急に告られたんだけど。だから僕、お前購入のサポーターになりたい、どうですか？あ、サポーターになったらお前の装備、ギアやカメラオプションを覚えるのできます。覚えたらロビーやカスタマイズで着替えるの早いから便利なんです。僕、公認のサポーターでいいですか？いいぞ！一気にサポーターが3人増えますな。はい。ください。テコティカルな鎧。テコティカルなスネ当て。これかっこいいよね。鎧武者感があって。
鎧武者っていうか、騎士か。騎士って感じがあって、ナイトですね、ナイト。見ない顔だな。むむ、なかなか活かしたやつだな。だが、お前の力はまだまだ隠れているぞ。もっとバトルをやってみたらどうだ。ふむ、伸びしろを感じるやつだ。そうだな、私が公認のサポーターになってみるというのはどうだろう。サポーターを知っているか？装備しているギアやカメラオプションを私が覚えるぞ。覚えたものはロビーやカスタマイズですぐに着替えることも可能だ。便利ではないか？さあどうする？公認サポーターにしてみないか？よろしく！うむ、公認サポーターになれたのだな。感謝する。記念に受け取ってくれ。今後もバトルに明け暮れるのだ。記念品を用意して待っているぞ。来たーヒレオくん。あ、ヒレオくんは、ヒレオくんの頭とかじゃなくて、ヒレオくんなんだ、これ。顔。シュールー。に明け暮れているみたいだな。どうだ、これを使ってみないかってことで、ヒレオくんの手と、ヒレオくんの足もゲットしていく。よし！というわけで、お待ちかね。お待ちかね、ヒレオくんギア、来たーこれ何が強いと思うんやけど、これ。ヒレオくん。ヒレオくん。あ、これちょっとでも、ゲスが見えちゃってるのか。ゲスが見えちゃってるから、そうだな。ゲスが見えちゃうから。あ、これだといいっすね。これいいね。この髪の毛にして、名前を、今 LGC パンケーキになってるんですが、ヒレオくんに、ヒレオくんにして、やっていきましょう。武器、ヒレオくんは北斎かな？なんか北斎って感じするよね、ヒレオくん。どうだろう？いや、何持っても怖いんだよ。怖っ、ダイナモで行くか。ダイナモいいね。ヒレオくんダイナモ超怖いでしょ、これ。ヒレオくんダイナモローラーで行くわ。では、これで縄張りバトルやっていきます。あの、結構なんか、白と黒っぽいから、ダイナモローラー別注でいいかな？別注元。あ、いいね。なんか、色合いも合ってるね。怖っ！こんな夜中に出てきたらビビるわ。ちびるわ、僕。さあ、それではやっていきましょう。ハクフグス倉庫縄張りバトル。ヒレオくんギアを着たヒレオくんと、あ、ヒレオくんいる！一人ヒレオくんいるんだけど。俺が本物だ。名前までヒレオくんだからな。俺が本物だ。勝つぞ、これ。こっちはヒレオくん二人いるからな。相手は見とれて何も攻撃できないだろう。ヒレオくんの恐怖を味わえ。どうして？ヒレオくんギアだと、いつもインクを、メインクを積んでるんですけど、それが、一つも積めなくなっちゃうから、そこのインク管理はちょっといつもより気をつけないとですね。ただ、ゾンビにカブンバにスパジャン短縮っていう、なかなか優秀な、いで優秀なギア性能なんで、さあ、カムバック期間中は、性能がちょっと上がっているはず。性能っていうか、ちょっと強くなってるはず。あ。ちょっとやって。めっちゃ自陣とか綺麗に塗ってくれる。ありがて。ナイス？上にいる。インクがな、インクないんだよな。やれないのか。なかなかちょっとインクのことを考えながらやると難しいな。
ケー、危ねえ。ナイス、オルタン。しっかりインクを回復して、塗りに入らないと、すぐインクなくなっちゃう。おら。おら。キレオの盾ぶり。キレオのナイス玉。キレオ玉と名付ける、これ。よし。ナイス？いいぞ、めっちゃ味方強い。いけ。トーピード鬱陶しいな、やっぱり。トーピードが鬱陶しいぞ。えい、つまり。やばい。あぶねえ。あ、やばい。ナイス？オッケー、敵をしっかり倒して。あ、やばい、インクない。え、インク全然ないじゃん。インクすぐなくなるな。ほい、というわけで、今回はアミーボが、アミーボ発売ということで、アミーボ登録して、ギアをいただいて、ヒレオくんという名前で、縄張り潜ってみました。やば、怖っ、これ。超怖いやん。こんな暗闇に出てこられたらもう、ちびるわ、マジ。やば。はい、というわけで、ありがとうございました。ごちそうさまでした。またね、バイバーイ。